それでジャイアンツとは言えないですよね。本当に成績も良くてね、はい、萌ちゃん今回じゃないかなっていうぐらい本当に良くて、とてもいい。そうするとまた今年もって今シーズンもって期待も大になりますけど、そうですね。でもすごく、本人も頑張っているっていうのがすごく伝わるので、うん、皆さんに応援していただけると助かります。あの開幕投手早くも決定でしょ、はい、多分一番早いと思いますよ。あ、そうなんですか。多分ね、どうですか。4年連続開幕、3年かな、4年か、3年連続開幕投手、もうすでに決まっちゃってるって。はい、ね、すごいなと思いますね。今年は何勝ぐらい目標に。あ、なんかご本人、本人が、主人が言ってる数があるので、それが叶ったらいいなと思います。いくつですか。公言してますね。18って言ってる。18勝って言ってる気がしますね。言っていたと。何勝。あ、ちょっと待ってください。私の口から言うとちょっと変なことになるんですけど、ここはおいおいなんでちょっと精査しまして、はい、本人が言ってた、本人が言ってた。あ、まあ18ぐらいとというのをニュースで言いました。じゃあそうなんでしょうね、多分ね。すごいな、すごいですね。いや、大変だと思います。そうですね。そうするとまたメジャーっていう話もどうしても聞きたくなっちゃうし、萌ちゃんが行っちゃうのかなって思ったりとか、いろいろあるんですけど。はい、それは何とも。その時にならないと。そうですね、まあ、まず本当に本人が、主人が、今年の目標っていうので優勝したいっていうのを言っているので、それを陰ながら支えられればと思います。でもずっとお仕事も続けていかれるんですよね、萌さんも。そうですね、できる限りは、本当にたくさんの方にお世話になっているので、できる限りはやらせていただきたいと思っています。で、今回はまたこの素敵なドレスがレンタルもできるということで。はい、そうなんです。ねえ、どうですか、これからの花嫁さんに改めてメッセージを送るとしたら。そうですね、まあ、大人の方でも、大人の女性、20代後半から30代の女性も着られるプリンセスラインなので、ぜひ、着ていただきたいなと思います。あと1着でも3ウェイになっていたり、いろんなバージョンが楽しめるので、とことんドレス着こなしていただきたいなと思います。これからも、もちろんウェディングのプロデュースは続けていかれるんですか。いろんな発想がありますか。そうですね、今後ちょっと分からない。あ、まだ、はい、はい、まだ分からないですけど、はい、はい。一番今振られたんです。一番こだわった点は。振るなよこっち急に。そうです、一番思いがこう持っているのは、まあ、シルエットですね。シルエット、はい、ふわっとしたドレスにしたかったんですけど、やっぱり甘すぎないようにちょっとシルエットをシャープな感じにして、ふわっと。はい、ウエストでも細いですね。細すぎ。細いよ。いや、結構今ギュッとして中でギュッてなってます。そんなことはないと思う。鍛えてるでしょ相当。いやいや、全然そんな。ご主人さんと一緒に腹筋とかやってんじゃないですか。腹筋。あ、でもトレーニングをちょっと教えてもらったりとか。あ、やっぱそうなんですか。はい、体の方は、本当に体のことはプロなので。ご主人さんの筋肉すごいでしょ。すごいと思いますね。思いますね、すごいんでしょ。すごいですよ、すごいですかね。いや、それはそう、一流トップ選手ですからね、はい、実際ね。ちなみに今日バレンタインデーですけど、はい、何かキャンプ地に送ったりしてます。あ、実は送ってないので、会った時に渡そうと思ってます。いつ会うんですか。はなるべく近いといいなと思ってますけど。キャンプ地に自分が行くってことです。予定はまだないです。郵送で送るとかするんじゃないですか。手渡ししたいな。もう考えてらっしゃるんですね。あ、渡すなら手渡ししたいなと思ってます。手作り。いえ、あ、どうだろう、はい。どうだろう、はい、でも今日皆さんにもちょっとバレンタインのチョコと、あとマドレーヌとかを用意したんですけど、こんなにいらっしゃると思わなかったので。はい、早いもの。早いもの味。萌さんからお酒が好きそうなので。あ、お酒の生チョコに。すいません、
いやありがとうございます。どうもありがとうございます。ありがとうございます。ありがとうございます。すいません。あ、すいません。いやあ、もう足りないから。まだ。でももう一袋ある。はい。ビチョコでもうるさいの。嬉しいよ、これは。デパートで買ってきたので、ぜひ受け取ってください。ありがとうございます。すいません、いただきます。今回はウェディングをまあデザインして自分で着ましたけど、次子供服をデザインして自分で着させるというのはどうですか。いいですね、はい。まずはでもお子さんがね。そうですね。早い方がいいですね。できたらそうですね。最初のお子さんどっちがいいですか、男の子か女の子か。どちらでも、はい、いいです。どっちでも、はい、何人欲しいですか。1、2、3、9、9人。これ9人で出しちゃうじゃない。でもね、そんなの姿も目に浮かびますよね。本当ですか。いやいや、お父さんと息子さんがこうキャッチボールする姿とかっていうのもまた、ね、そうですね、はい、そうですね、ね、で萌ちゃんと女の子ちゃんがこうなんかこうファッションショーに出てるような姿とか。そうですね、憧れますね。気に入ってると思いますね、はい、どんな家庭にしたいですか。やはり温かい家庭ですかね、うん、優しさ、思いやりがあふれる家庭がいいです。じゃあ家族で野球チームができるぐらいそうですね。そうですね、重要な仕事道具が。